名由美子と申します。2018年に香港に移住をしました。私が初めてドテナのビジネスを始めた時に掲げた目標はプレジデンシャルダイヤモンドという最高タイトルでした。その目標を達成したこと、今年達成できたんですけど、それが本当に嬉しく思いますし、今後の課題としては、今度は私がメンバーさんたちを、多くのメンバーさんをダイヤモンド、ブルーダイヤモンド、プレジデンシャルダイヤモンドに導くことが課題だと思っています。好，我首先咧要邀請咧 Ava 同埋 Owen 咧頒發證書同埋呢個禮物嘅。咁請大家熱烈掌聲恭喜我哋新進嘅其實呢都單文鄭麗美子老師，咁呢個晒，恭喜晒，恭喜晒！我哋有花啦，係未完嘅，未完嘅。仲有個 gap 嘅，個 gap 入邊咧係滿載住我哋嘅禮物㗎，係啦，入邊係有好多我哋精心給予嘅禮物咁唔單止個考慮嘅個 gap 嘅，恭喜晒，恭喜晒，好開心！因為都睇住用呢個站咧喺香港咧，我哋由成為 Diamond 啦，到 Blue Diamond 啦，到今天Presidential Diamond 啦，咁短短幾年之間咧係都有所成就，當中付出咗好多努力，恭喜恭喜恭喜！咁跟住落嚟咧就有請係啦，咁我哋當然有請用呢個站咧，咁我哋分享啦。Please make some share for us. Quick hold on. Yeah, we will keep the stuff for the end. Okay. 好，咁我哋有請阿 Yumiko 咧同我哋分享下。咁因為佢講日文嘅，所以都有請阿 Yumiko 咧臨時充當翻譯㗎。我係最冇特嘅。都要講下，費事大家一陣間誤會我識講日文。はい、今日は私のドテナストーリーを共有したいと思います。このような機会をありがとうございます。大家好，我係 Yumiko， 我今日想分享一下我嘅doTERRA故事。私の人生は決して順調なものではありませんでした。兄の事故死、母の自殺未遂、父の死。父はアルコール依存症で母への DV が日常でした。包丁が飛び交うような家庭で育ち、心が休まる場所はどこにもありませんでした。我嘅人生其實一啲都唔順利。我希望你哋大家可以用我嘅聲音配落 Yumiko 嘅身上。佢哥哥有意外死亡，佢媽媽成日都係自殺不遂，佢爸爸過咗身。爸爸係一名酗酒嘅男人，每一日都係生活喺一個家暴嘅生活裏面。父の怒りはいつも母に向けられ、そのストレスが私や妹へ暴力となって帰ってくる。私は毎日思っていました。私がいなくなればお母さんは楽になるのかな。そんなことばかり考えている子供でした。我喺一個冇乜安全感嘅地方成長，因為媽媽長期受爸爸嘅家暴，我係同妹妹每一日都會俾媽媽打嘅。そして中学3年生のある日、私は母に言いました。もうお父さんと離婚して。その言葉でようやく両親は離婚しました。すると不思議なことに、それまで私や妹に手を挙げていた母の暴力がピタッとやみました。有一日我喺中學嘅時候咧，我同我媽媽講：媽媽，不如你同爸爸離婚啦。咁終於爸爸同媽媽離咗婚，而奇蹟地佢喺離咗婚之後，媽媽冇再打我同妹妹啦。そのような家庭環境の中でも、私は心に強く誓っていました。絶対にお金持ちになる。絶対に自由になる。母と妹を私の手で幸せにしてみせると。
而我喺當時，我同我自己暗暗地立誓，我一定要有錢，我一定要自由，我一定要用我嘅雙手照顧好我嘅媽媽同妹妹。現実は苦しくても私はノートに何十個も夢を書き出しました。大切な人と豊かさを分かち合うこと、今は何もなくてもきっと叶えられる、そう信じて毎日自分に言い聞かせていました。そして今ありがたいことにそれらの夢を現実にすることができました。雖然咧過程好痛苦啦，咁但係咧其實我寫咗好多夢想喺我嘅夢想之寶嗰度。咁其實咧Yumiko 今日有帶到嚟現場，咁唔係淨係睇到張相，呢個係佢2016年咧佢嘅一啲夢想嘅一啲成就啦。希望咧佢會分享俾佢自己身邊認為最重要啦，佢認為覺得你好值得擁有更好嘅人。佢日日都同自己講，雖然我而家咩都冇，不過總有一日我會夢想實現。咁而家我非常感恩，因為我之前一開始話要入嚟到 doTERRA 嘅呢一個承諾，我終於喺今日達成咗我嘅鑽石總裁嘅夢想。私は一貫して女性が縛られず自由に人生を歩めるようにすることを理念に置いています。日本では結婚や出産を機にキャリアを諦める女性が多く存在しています。子育てをしながら夢を追い続けるには計り知れない勇気と決意が必要です。我咧其實一直以嚟咧都係以女性唔好再被束縛啦，自由咁樣活出自己嘅人生作為我嘅事業核心理念。喺日本咧，其實好多女性咧因為結咗婚啦、生咗 BB 啦，佢哋係逼住要放棄自己嘅事業。如果要一邊追逐夢想，又一邊要照顧小朋友咧，其實係需要好大嘅勇氣同埋決心㗎。しかしdoTERRAではたとえ子供や家族がいても自分のペースで、そして愛の循環の中で働くことができます。香りを通して人を癒しながら同時に自分自身も癒されていく、そして家族と過ごす時間も大切にできる。ここには優しさと自由が両立する働き方があります。咁咧，其實喺doTERRA咧，大家都可以睇到啦。即使我有家庭啦，好似頭先欣欣咁樣啦，抱住小朋友啦，有家庭啦，都可以按照住自己嘅步伐。我會稱之為呢一個叫做愛嘅循環當中去工作，透過咧唔同嘅香氣去療癒他人啦。其實我哋都療癒緊我哋自己。我亦都好珍惜咧同家人相處嘅時光。我會稱之為呢一個係溫柔而又自由嘅一個工作方式。この事業を通して伝えたいメッセージは、母親であっても夢を持つことができる。すべての女性が自らの力で未来を創造できる。私にとって真の成功とは肩書きや数字ではなく、ありのままの自分でいられ、感謝と喜びを持って生きることです。doTERRAの仲間たちと出会い、互いに励まし合い、感謝し合い、共に成長できるこの環境は私の人生で最も貴重の寶物です。透過呢一份事業咧，我最希望咧傳達到嘅訊息咧係，身為一個媽咪，我哋都可以值得擁有夢想。每一位女性都可以用自己嘅能力嚟創造未來。對我嚟講，真正嘅成功真係一啲都唔關於數字或者係頭銜，而係可以咧真實咁樣去活現自己嘅人生，懷住感恩喜悅嘅心去生活。而同到我哋doTERRA嘅伙伴相遇，大家彼此嘅鼓勵同埋感恩感謝，喺呢一個共同成長嘅環境，係我認為生命之中最寶貴嘅寶藏。小川彩子さんは私のプレジデンシャルダイヤモンドを支えてくれる大切な仲間の一人であり、現在はプラチナリーダーとして活躍されています。彼女との出会いは私にとっても特別なものでした。当時の彩子さんはフルタイムで働きながら子育てに奮闘する忙しい毎日を送っていました。それでも彼女はもっと自分らしく生きたい、家族との時間を大切にしたいという願いを胸にdoTERRAのビジネスに出會ったのです。喺咧我doTERRA嘅旅程裏面咧，咁我成為 Presidential Diamond 啦，咁我都要有啲伙伴㗎。咁佢係我一位其中核心成員，佢係一位 Platinum 嘅領袖，佢叫 Ayako。我哋啱啱識嘅時候咧，佢係一位全職工作緊嘅媽咪，
咁佢需要翻工啦，又要照顧小朋友啦，每日忙到咧即係有氣冇掟頭咁樣，連停下諗下自己喺度做緊乜咧都冇時間。佢每一日咧翻屋企咧就喺度諗，咁嘅生活我係咪真係要咁？我係咪真係想要咁樣？喺呢個時候佢遇上咗doTERRA喎。最初は半信半疑でしたが、人々が香りに笑顔を見せる姿を見て、彼女の心は徐々に動かされていきました。絶え間ない学びと志を同じくする仲間たちの支えを得て、理想のライフスタイルを築き上げていったのです。今の彼女はdoTERRAをフルタイムで営み、自分のペースで仕事と生活を送っています。彼女が自由を取り戻し、笑顔を見せるたびに、私は改めてdoTERRAの力を深く感じます。本當に誰もがより豊かで幸せになれるのです。咁佢一開始咧，其實我諗同在座咧一啲初級分享嘅伙伴一樣，佢都係半信半疑，問緊係咪真係得㗎doTERRA？但係咧，當佢每一下見到別人因為佢嘅分享而有一個笑容啦，佢嘅心開始被感動。佢透過不斷學習，好似華章老師講，不停學，同志同道合嘅朋友一齊互相幫助，一步步建立自己嘅理想生活同埋佢嘅生活方式。佢而家咧已經係一位全職嘅doTERRA會員咯喎，咁佢可以按住自己嘅節奏啦，同埋佢嘅心法啦去生活喎。咁我每一次見到咧佢揾翻佢自己嘅時候咧，我每一次都覺得doTERRA真係一個好有力量嘅公司，佢真係可以令到咧每一位嘅人咧可以變得更加豐盛啦，同埋幸福。咁佢而家已經咧係一位最高位階係一位白金領袖啦。私の原点となる思い、日本や世界中の人々を心身経済ともに豊かにすること、それはdoTERRAで叶うと信じています。これからも世界中のさまざまな場所でdoTERRAが広がっていくことを心から願っています。そして全ての人々に自由と希望を届けたい。最後に共に信じ、共に歩んでくれたチームの仲間たち、支えてくれた家族、そして世界中のdoTERRAの仲間、doTERRAの全スタッフの皆様に心から感謝をお伝えします。本日のシェアはこれで以上になります。本当にありがとうございました。好咁啊，最後啦，咁其實咧之前同我講咧，就佢本身咧就話我都想empower女性嘅，不過咧佢最後改咗一個講法，就係佢希望咧喺日本啦，以至全世界嘅人咧都可以身心同埋經濟上變得富足。佢深信咧透過doTERRA咧呢個願望咧係可以實現到呢一個事實。咁希望咧未來咧可以喺doTERRA嘅唔同嘅地方再繼續發光發亮，讓更多人認識到doTERRA，感受佢嘅力量啦。同時咧，佢亦都有一個講法，就係佢想將自由啦同埋希望啦帶俾每一位嘅朋友，而且咧佢好衷心多謝每一位出現喺佢生命嘅人啦、伙伴啦、支持佢嘅屋企人啦。同埋咧doTERRA嘅工作人員，包括我哋香港嘅 office 啦，同埋日本嘅 office 啦，好感激大家。咁我今日嘅分享咧就去到呢度，好多謝各位聽我哋故事。Thank you，感謝 Miko さん，感謝 ，thank you，再一次掌聲你要 Miko。